こんにちは。今日は大賞の文学作品やっていきます。皆さん覚えられてますか？語呂でやっていきたいと思います。大賞の詩歌敗者は暗夜に悪らしい。この詩歌は志賀直哉の詩歌、志賀直哉の有名作品暗夜行路、そして芥川龍之介の悪と芥川龍之介の有名な作品羅生門の羅から取って、大賞の詩歌は暗夜に悪らしい。これで皆さん大正時代の昔作品バッチリですね。バイバイ。